やめたらどうしよう思うか。あうつ口にチョコレートがついてる。口にチョコレートがついてた。今日ねお風呂上がってからママにエクレアもらったんですよ。昨日帰ってきてマイク落としてすぐ寝た。これはね、えらいことですよ。それで起きてこの今日ね行かなきゃいけないとこあるから、それ行くまでに今日もメンバーにね会えるわけ、嬉しいじゃないですか。でそれ行く前に今日のミッションとして夜配信ができないからショールームをやることとお風呂に入ることは今日のミッションだったんですけど、ちょっと10時に起きる予定だったんですよ。10時に起きる予定だったら12時に起きたんですよ。で、ショールームを終わらせなきゃいけない時間が2時だったわけ。これはどういうことかわかりますか？急いでお風呂に入ってショールームにやらなきゃいけないというわけなんですよ。ちょっと眠たくて眠たいんですけど、今日も元気に行きましょう。イエイ。眠たい。昨日ねふーちゃんの卒業コンサートでお別れをしたんですけど、なんか今日からいないっていう実感がもうまだ湧いてない。いや、わかんよね、そんなすぐは。なんか昨日でも生誕祭とかっていっぱいやってるからさ、なんか生誕祭とかの勢い、生誕コンサートみたいな勢いで、なんか
別にそれが終わってもまた明日もいるしみたいな、なんかそんな感じなんですよ私のイメージっていうと。卒業なんだけど、なんか卒業した後が想像できなすぎて、これフーがいたことペンライト、お化けじゃないよ、こうなるけんさ、こうやってやったらさこうなるやん。これアンコールの時に持ってたやつで、ほらいたこと、いや確かに公式のホームページとかにいるからさ、そうだよね、確かに。最後夢時から最初出る予定なくて、夢力でも本番の1日前とかに何かやっぱり出てくださいってなって出ました。なんか最後の曲に参加できないのはやっぱり寂しいじゃないですか。そう、夢力から久しぶりにあんなに踊ったけんめっちゃ楽しかった。でももうレッスンも公演もあんなに踊らないからね。夢力だけでもって思って、首の調子も順調で、そうお医者さんにいろいろお話を聞いていたので、それをもとに夢力から出れたのでよかったなと思いましたこれちょっとずつではあるけど出れる曲が増えてこれから行くのかなって思うので、ご心配なさらずって感じかな。いきなり全部ドーンって出るとあれなので、多分ちょっとずつ増えていくかどうかちょっとわからないけど、そう
あとダンスの先生に痩せたねって言われました。なんかダンスも踊れなくなった時に比べたらすごい よかったよみたいな。褒めてもらっちゃった。痩せたねって言われた。3キロぐらい痩せたねって言われた。でも本当は 2.5 キロしか痩せてない。一番デブってた時に比べたら。ちょっと待って、違う違う、そうじゃない。はい、なんかね、筋トレもやってるっちゃやってるんですけど、やってるっちゃやってるんですけど、あのね、なんで痩せたんだろうね。なんで痩せたんだろう、わかんない。好きなものいっぱい食べてるのにね。一番素晴らしくない？なんかね、痩せようって思ってるとね、なかなか痩せないんですよね、人って。なんか、痩せる気ない時に意外と痩せたりしますよね。これマジで本当に私そう思う。なんか痩せようって思って、なんかいっぱい食事制限したりとかするとなかなか痩せないっていうか、なんか痩せなきゃいけないみたいな、食べちゃダメだみたいな気持ちから、なんか、なんかいっぱい食べちゃう、逆に。そう、なんかね、森下家にね、炭酸水がね、箱で届いたんですよ。なんでママが頼んだ炭酸水いっぱい飲んでる。なんかお腹の脂肪が多すぎてお腹の脂肪が多すぎて全然なんか脂肪がのかなくて腹筋が現れないんですよ。あの、どんなに腹筋がない人でもさ、ていうか普通に腹筋割れてない人もさ、なんか痩せてたらさ、なんか腹筋現れるじゃないですか、その痩せすぎてみたいな。でなんかそれぐらい細いっていうか脂肪がないって腹筋が出やすいわけじゃないですか。お腹の脂肪がプニプニで、なんか全然腹筋が現れない。確かに毎日100回ぐらい筋トレしようかな。あばら骨は腹筋やないぞ。え、ね、どういうこと？あばら骨は腹筋じゃないですね。あの、昔さ、前歯めっちゃ細かったんよ、あの小学生の頃。マジで本当になんか気持ち悪いぐらいあばら骨出てた。ガチでガーってなってた。え、そうだっけ。私あばら骨出てたよね、昔。え、みんなそう？なんか子供の頃って気持ち悪いぐらいあばら骨出ますよね、あれ。
ともともと小食だったんですよ。ガチね、腹筋もめっちゃ細いとね出るんですよ。あの脂肪がなさすぎたら腹筋のところだけボコってなるんよ。そうってことは脂肪があればあるほど腹筋が出ないんじゃないですか。痩せなきゃダメだなと思った今日昨日でもちょっと痩せるとか無理じゃん。だからマジで筋トレいっぱいしなきゃダメだなと思う。筋トレもしてせながら筋トレをしてもう無理お前そんな無理もう鍵かくしかないな。いやダメだねそんなこと言うとで、ね、ゆうじさんハートありがとう。あでもそれはね昨日みちに言ったお腹の脂肪がお腹の脂肪が多すぎて筋肉が出ませんって言った筋肉が出ません。それ筋肉が出るほど筋トレしとらんけじゃんって感じやけど。そうしたらお腹の脂肪は落ちにくいよねってお腹の脂肪って落ちにくいよねって言って、なんかマジで中山きんに君の YouTube めっちゃ筋トレ分かりやすい。あなんかさ私は女性の筋トレの動画とか結構見てるんですけど、なんかその筋トレの動画のコメント欄にこれになれたら中山きんに君の YouTube に行こうみたいな書いてあったでも多分なんか筋肉って男性の方がつきやすいんだって。やばくない？女の子の方が脂肪はつきやすいわ、筋肉はつきにくいし、えマジみたいな、そなんでやめんみたいな話やけど、まあいいわそれは腹筋以外はバキバキなあ私あもうバキバキちょほらうん何もなくて何もなくて草なんだけど、ちょっと待ってえ待ってうんうん、何もかんない力入れてない、あ待って、いくうんほらじゃ腕の筋肉はびっくりするほどないって言われたんだって。ちょっと待って、腕は筋体してダメ。あふくらはぎとか、ふくらはぎとかはあのスタジオに入ってめっちゃ成長した。ふくらはぎの筋肉はマジでふらがちうわちゃんかわいい、ありがとう。そうだって今まではこうやってやったとてなんかツンだったけど、なんか最近はなんかむきって出るんですよ筋肉が、このふくらはぎのところ。でももともと本当に筋力がないんですよ私、いろいろあの腕立て伏せもできんし腹筋も上がらんし、知ってる？なんかさ小学生の時にさなんか1分間で何回上がれるかっていうやつやるじゃないですか、あの体力測定みたいなやつ。あ30秒だったかな、1分間だっけな、30秒か1分で何回上がれるかってやつで、なんか多くて、まあ、多い人はマジでさ1秒に1回程度でやるじゃないですか。なんか1分で小学生の頃ね1分で9回しかできんかったよ前歯これびっくりするでしょ。でもそれを想像して今
あの前にさ船でさ運動会やったことあるじゃないですか、プチ運動会みたいなやつ、課外活動別の。あれ私何回だったか忘れたんですけどまあまあ上がったんですよ。そうだからね、なんかいろいろその他もろもろスタジオに入ってからなんか成長はしてる本当に成長はしてる。足も速いと思う今マジで。なんかもともと 50m 走11秒ぐらいで走るんですけど、これは今も昔も変わらず遅いんですよ。今めっちゃ速いもんもうブワーって走るめっちゃ速いよ、測ってないけど測ってないけどマジで速いよ。速いからね、知らないよ。もう 50m 走めっちゃ速いと思う今マジ。7秒ぐらいで速してるよ。それは嘘だけど、なんか私人生で 50m 走をあの50メートル走を一桁で走ったことがないんですよ。で、今までずっと二桁台だったわけ。まあ、10秒台、11秒、10秒、12秒とかだったんですけど。なんかさすがに一桁で走りたいと思うマジで。無理じゃろって言われた今。ママだって無理なんだ。ママは一桁台で走ったことある？ないらしいよママ。ママも12秒とかだったん。めっちゃおもろいやん、絶対それやんでもなんかね、なんかほんまにね一生懸命腕は振るんよ本当に腕めっちゃ振るし足もめっちゃ出すんよ。なんかトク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 って走るんよ。でも最近は大股で走るということを覚えましたから、こちら走りますからね。ちょっとでもなんか今まで、いや思った、なんか走るときにこうわかる、なんかでなんか速く走る人ってこうやって走るじゃないですか。なんか前張ってなんかこうなんですよ走り方がめっちゃきしょいほんまにもう全然なんかこうやって走るし、なんかみたいな感じで走るんですよ。でもこれってなんか可愛い子ぶってるとか、なんかこういう走り方可愛いとかそういうのじゃなくて、なんかわざと遅く走ろうとするとかじゃなくて、あのガチで走ってこれなんですよもう本当こうなんですよ。でも速く走る人ってこうやって走るじゃん、なんかうわーって走るじゃん。なんかちょっと違うなと思った。走る動画撮ってツイッター載せてよ。いいよ、バカにするやんかみんな。でも今早いけんね、マジでこうやけん。でも森下家ってみんな足早いんかな、聞いてみよう家族に。みんな足早いか、 50m
何秒教えて。STA でダメなら勝てそう。なんか前回ひなちゃんと同じぐらいだったんで、まあ、ひなちゃんには勝ってるかな。いやでもなんかこの前もひなちゃんって言ったらひなちゃん結構早かったっけ。なんかひなちゃんより遅かったよ前は。そう、なんかひなちゃんには勝てますとか言ったよ、その運動会の時も。で、まあマジで足速いと思っとったんよ。でもなんかその運動会の時に、あ、私って足遅いんだと思った。初めてガチで速いと思ってた。なんか前は速そうって言われるじゃないですか、なんかこう足がちょっと長め、運動ができそうな体してるから、前歯は足速そうだよねみたいな、マジ鍛えだわみたいな感じで言われてたけど、いや前歯マジ速いよみたいな言っとったよ。なんかただの振りにしかならなくて、それがマジで恥ずかしかった。バチ恥ずかしい。そう、足速いんですよ本当はね。でもねこれはね言うけど、小学校1年生の時のマラソン大会はめっちゃ速かったよ足。小学校1年生の時のマラソン大会は7位とかだった。これはほんまに。そうじゃんね。1年生何人？何人おったっけ？分からん。1年の女子54人ぐらい、一学年100人ちょっといたから。それはすごくない？多分ただの過去の栄光でしかないんですけど。でもやっぱなんか3年生ぐらいからさ、女子バスケットボールに入ったりとかする子が増えたけんね。3年生の時は18位だった。2年生は8位だった。でもそっからあとは覚えてないけん、多分めっちゃ遅かったなと思う。30位ぐらいだったよねずっとそう、年々遅かった、年々遅くなったんですよ。そう、100位中じゃない、50人ちょっと、女の子だけだから。中学生の時走ってない。何キロ走ったっけ。 1.8 キロ。でも何分で走ってたんだろうねあれ、全然覚えてないよね。症状なんて取ってないでしょ。取ってんの、すごっ。へえ。でも今は2キロちょっと走るけ、走るとき
でもね、止まらずに走るは無理だと思う今。止まらずには走れん。前瀬戸セブンの時に 2.5 キロ走ったけど、あの時はマジで歩かずに走った最後まで。偉すぎる。走り幅跳びはどれぐらい飛んでた？いやもう全然覚えてない。走り幅跳びなんてやったことない。あのこうやってブンブン振って飛ぶやつならある。でも何センチか覚えてないけど。1.5 キロで3分半ぐらい。やば。 1.5 キロで3分半って やばくない？どういうこと？どういうこと？エスティアで一番運動できるのは誰なん？誰だろうね。結構ね、なんかね、頭いい人勉強もできるんですよ。あのミチュとかユミリンとか、あの二人が変なんかな。逆になんかユミリンも足速いんですよ、 STU でトップレベルで。でミチュも速くて、ミチュはでもオールマイティーに何でもできる感じ。なんかその大体何をやらせてもトップクラスにできるタイプ。あでもミミは頭良くないけど運動できるよ。マイハは頭も悪いし運動もできん。オキちゃんは気持ちやからなんかさ、サッカーボール蹴ろうとしてこけてなかった？オキちゃん、え違うよ。だって違う、ミミなんか今ね本をね音読してるんですよ。ミミってなんかそれでさ、なんかそれぐらい読めてってマイハでも思う感じを聞くんですよ。これなんていう読むの？それは読めようみたいな言って、いやマイハがでも読めるじゃんって言っちゃう。あの前派でも読める感じよこれはって言っちゃう。ちなみにミュウミュウはね、そう、イモステレビの体育館でやったなんか何だったっけあれ、あの蹴って、あの野球のさ、ベースボールだっけ、ベースボールの時にあのなんだっけ、あキックベースか、あれやった時になんか遊んでて休憩時間に、で誰かが蹴ったボールかなんかがたまたまミュウミュウの足の下に来て、そのままストーンってこけて休憩時間に病院行ってた。かわいそうに。なんかさ、私とそう直前まで一緒にいたんですよ。でなんか「あっそこ行け」って言って前歯が帰ったらなんか人だかりができてたんですよ、みゆみゆの周りに。いやその今の1分の間で何があったみたいな、そんな一瞬にして何があったか前歯分からず「えっ？」みたいな。
面白いね。 STU って面白いんですよ。なんかね、休憩時間にあの運動会の時にこうグラウンド校庭を走ってハルルンがこけたりとか。STU って面白いですよね。髪の毛乾かさなきゃね。あれ？ん？君は一人きりじゃないんだ。私おはようから始まる世界めちゃめちゃ好きでさ、ステージ袖でずっと一人で椅子に座って踊ってた。テレリリリリリリリゆっくりしょー、駅への坂道をお風呂上がりだった。そうだよ、お風呂上がりなんだよ。気が白くなって、もう冬だと気づいた。アイドルもフィジカルやるんだね。え、何フィジカルって、フィジカルって何？フィジカルは武井壮さんの YouTube ライブとかでしか聞いたことない。じゃあみんな武井壮さんのさ切り抜きとか見たことあります？ YouTube ライブ、 YouTube ライブやってるんですけど、なんか動物とか人間とかのなんか倒し方を切り抜いてる方とかいるんですけど、めっちゃ面白いよ。なんか喋り方がそもそも面白いんですよね。ちょっとマジで見てほしい。マジで武井壮さんの YouTube ライブマジ面白い。ずっと笑ってる前は。でもなんか、まあ、例えばライオンの倒し方とかってさ、私たちがさ想像がつかない倒し方じゃないですか。なんか、まあ、よく言うけどライオンだったらなんか一回腕をかませて鼻を殴り続けるみたいな。なんかそういうのはさ、まあ、テレビだとかでさ聞いたりとかするじゃないですか。じゃあなんか視聴者の人から〇〇を倒してくださいみたいな、例えばなんかあの将棋の藤井聡太さんを倒してくださいみたいな、ひろゆきさんを倒してくださいみたいなやつがめっちゃ来るんですけど、それをなんかそれを倒す方法をやるんですよ、武井壮さんが。めっちゃ面白いよ。しかもなんか大体なんか相手が戦闘モードじゃない状態で倒すんですよ。もう面白い、もう本当に面白い。ぜひ見てほしい。なんかね、話し方なんだろうね、すごい人を引きつける話し方っていうか、なんか全然なんかやる気がない感じで喋るんですよ。でなんかね、実践してくれるの。いや面白いです、すごい面白い。なんか例えばなんかじゃあ〇〇を通してくださいって言われたらさ、なんかだいたいこうファイトの状態でさ倒すやり方ならわかるじゃないですか。じゃなくてなんか藤井聡太さんとかだったらなんかこう将棋やってるじゃないですかみたいな。だからこうやって
こうやってやってるじゃないですかみたいな、ここを狙うんですよみたいな言うんですけど、なんか相手全然だってこの状態じゃない時にさ、いや面白いなと思う。面白いよね面白いですよ、ぜひ見てほしい。そう、まあでも自分とやるって言ったからにはいつ狙われてもいい状態でいてくれなきゃ困りますよねみたいなこと言ってた確かにみたいなまあそれは確かにねみたいな。あ、でもあの乃木坂に越されましたみたいなやつあるじゃないですか、 AKB の逆襲みたいな番組、あれも面白いな、私めっちゃよく見る、あのあれも面白いですよね、なんかいろいろ見るんですけどあれも面白くて好きですそう、ひろゆきさんとのやつマジでごまっともなことばっかり言ってて面白いSTU にもなんかそういうのやりたいですよね、ひろゆきさんとか、あのなんだっけ、ギャオ配信されるやつあれでね見る、いろいろじゃなくておすすめ出てきたんですよ、武井壮さんのやつをね、なんか武井壮の倒し方40連発みたいな、切り抜きなんかひろゆきさんに続く切り抜き王になりたいらしくて、切り抜いてる方がいらっしゃるんですよ面白いですよ、そう、なんかおすすめ出てきてちょっと見ちゃうんですよね。まあでもなんか日頃さ見てるようなやつが出てくるじゃないですか、例えばゲーム実況とか私よく見るんですけど、ゲーム実況だったらそのゲーム実況が出てきたりとかするけど、マジで面白い、見ちゃうそういうの。ひろゆきとケイスはすごく兄弟みたいアイドルなんてくれそう、ありがとうございます、ありがとうございますマジで本当に面白いんですよ、ちょっとマジで見てほしい、ちょっとマジで見てください、あの武井壮倒し方ってシャワーで出てきますよ、あの YouTube で倒し方40連発って出てくるやつ出てくるんで、ちょっと見てほしい、2ヶ月前に更新されたやつめっちゃ面白い、マジで面白い、全部面白いけどねマジで見てほしい、ほんまに面白い、うん最高。でもさ言ってた、なんかこうやって腕をかませて筋肉をむきって入れるんだって、そしたら筋肉をふーって言ってその歯が抜けないようにするとか、なんか生きてて考えられなくないですかなんかふーってやってさ歯が抜けないってどういうことみたいなっていうか歯が腕に刺さってるってどういうことってならん、だってライオンの顔こんなんやろ無理無理だな、森下バイハの通し方ないですか、いや森下バイハちょろいよ、そんなもうデコピンでああってなるよちょろいちょろいちょろい、すぐマジイージーゲーム、あのよく言うんですよイージーだなって言うんですけど、マジそのマジ典型的なイージーだと思いますよ、マジでデコピンでいける、あの前びっくりするの嫌いじゃないですか、あのクラッカーとかその原料であこう
プンってくるじゃん。あれダメなんですよ、前歯。なんで前歯を倒したかったらデコピンしてください皆さん。マジうんってなる。ゆうじさん、ハートもありがとう。とってありがとう。そう、そうですよ。蚊が刺してて近い。え、やばくない？ちょっと今度やってみようかな。でもちょっとなんかね、顔ジロジロ見るのマジで無理なんですよ。武井壮ベース、吉田沙織対決面白いよ。あ、なんかチューってするやつでしょ。あれも面白いよね、わかる。寝起き時計っておすすめ。いや、大きいわ。大きいな、前歯。そもそもね、寝起きドッキリとか言うけど、ずっと寝とる。もう何されても寝とると思う、多分。面白いね。面白いねって面白い。テレレー、早朝バズーカやばいな。起きるか分からんけど。起きるか、さすがに。それはさすがに起きるか。なんか今日ソラハちゃん誕生日なの。ほのたんと近いんだ、誕生日。今日 TikTok あげる。おーうん。うん。いや、なんかね、人の誕生日覚えるのめちゃめちゃ苦手なんですよ。ね、いや、あのね、誕生日はほんまに覚えられない。あの、のんちゃんの誕生日とありちゃんの誕生日はわかる。そう。あ、同い年だね。同い年だからわかるよ。いや、もうね、無理ですね。人の誕生日覚える。あ、みえみえもわかる。のんちゃんさん誕生日とかね。誰知ってるっけ。みっちゅの誕生日は2月みっちゅの誕生日って2月。2月14、マリーナじゃない？19か。どう？ちょっと調べる。ほら、知ってるもん。え、ちょっと、ちほちゃんの誕生日から予想していくわ。ちほちゃんの誕生日は、マジでわからん。
石田千穂、石田千穂生誕祭、石田千穂春じゃない、春、夏とか春とかだよね多分。千穂ちゃん瀬戸内巡りでお祝いしたことがあるんよ、お誕生日7月、いや7月じゃないわ、4月、え全然分からんわ。千穂ちゃんホワイトデーの頃全然違うやん。じゃあ3月やん。ちょっと答え見よう。ててん、3月17、全然暑くない、おめでとう。みーちゃんの誕生日はあ、みーちゃんは7月じゃない、間違えた。みーちゃんは、あ、10月7 11だったじゃあ6がふーちゃん誕生日なの、多分11ですね。あ、7がおふー、あ、7がふーちゃんか、あれ間違え、11だよね、知ってるよ、こっち。マジ誰も告げ口とかせんでね。みちは2月19ですね、さっき言ってた。ひなちゃんの誕生日は最近じゃなかった、ひな、違うね、全然。ひなちゃんって2月じゃないの、あれひなちゃん、岩田ひなです、やんか。お誕生日冬だね、冬。ひなちゃんの誕生日は寒かったと思う。2月のイメージあるんだけど、え、違うかな、2月9とか21だって21だった。あ、でもほら合ってるじゃん、2月、ほらね。岡田奈々さんは11月7日だよね。もう違ったら、お、あ、ほら合ってる、もうよかった合ってなかったらもうダメだ、これはいけ。ココアは11月、いや違う、いや11月8 あ、28、11月28だって、ココア、ほら、ほら、みーみーは3月11日、うん、空花が3月、空花は3月よ、4月、空花3月じゃない、3月23とかじゃない4月28だってもうダメだ、全然違うわ。ゆみりんは9月28、ちょ、28ばっかり、あ、9月24でした。まひちゃんは8月、いや違うかな、違うね。まひちゃんって誕生日終わった、いや、まひちゃんは8月19、あ、2月3日全然違うやん。葵ちゃんは1月18日、どうだ、はい正解。福ちゃんは今、ママがなんで全部言うん、ママが福ちゃんは3月やろうって言ってる、あ、正解、3月29。アリちゃん9月2日、
矢の方は8月6日、ふーちゃんが10月7日だったっけ。あ、正解だね、すごい。おきちゃんの誕生日は、おきちゃんの誕生日寒いよ。おきちゃんの誕生日寒いですよ。いつだっけ、わからん。2月。あ、12月1日、ほら寒い。よかった。寒くてよかった。え、さらは今日でしょ？マイキューは、マイキューも寒いんよ、多分。3月とか4月とかその辺。4月！ほら、よかった。季節感はなんとなくわかるよ。まひちゃん以外。ざっくり正解してるじゃんね。ということで、ドライヤーできなかった。配信待ってくんやろ。ということで、皆さん今日も配信来てくれてありがとうございます。今からランキング読みたいと思います。眠たい。13位、おとうぴょん、ありがとう。12位、ゆうさん、ありがとう。11位、にしさん、ありがとう。10位、うなさん、ありがとう。9位、しまかじさん、ありがとう。まひゃっちびっくやぶさん、ありがとう。7位、ティータン、昨日まひゃっちしかとしっかり見てきて走りがとこちゃこそ。6位、かよっちやん、ありがとう。5位、まはちらばくん、お昼はしゃで言うと、今度のシングルのゲーム大会叩いてかぶって、あ、消えた。じゃんけんポンで勝負して、罰ゲームはデコピンで決まりやな。で、ワイの誕生日は知らん。ワイの誕生日8月じゃない？あ、6月か。4位、ゆうじさん、久しぶりのおしるじゃない、お昼配信楽しかった。お昼に可愛いワイハを見るなんだか新鮮だ。ちゃんと髪乾かして気をつけてかけてね。ありがとう。第3位、久しぶりありがとう。第2位、山猫さん、ありがとう。第1位、デイジバスさん、ありがとう。ということで、ありがとうございました。昨日の卒業コンサートのさ、マイハのうちわ持ってたくれた人ね、いっぱい見つけたんですけど、レスするタイミングが分からなくて全然レスできなかった、ごめん。またやっぱね、なんかライブの曲中ならまだできても、難しいね、やっぱりレスって。アイドル4年半やってるけど。そう、またの機会に。まあ昨日はしょうがないかなと思う、ごめん。なんかふーちゃんの卒業コンサートのさ、なんかふーちゃんの話をしてる時にさ、なんか手を振っちゃってもいいのかなみたいなのがあってさ、ちょっとなかなかできなかったね。まあ昨日は許してもらって。またの機会にお願いします。じゃあスペシャルゲスト、コメントカウント、星投げ、ありがとうございました。明日の配信でお会いしましょう。せあ、今日どっちだ、今日という日が皆さんにとって素敵な一日となりますように。せーの、8、また。